どうも皆さんこんにちは、タルワック工場のアンドゥです。今回は久々の別ゲームですね。なんかよく広告で見るこのゲーム、ぼっち会議。今回これで遊んでいきたいと思います。来た。アイテムは使いたい場所までスワイプだって。あ、こうじゃない？あ、来た、文字だ。え？あ、すげえ！人気者だ！今日で人気者？うわ、嬉しそう！かわいい、よかったな。あ、なるほどね。こういうゲームですよってことなんだ。ステージ2。給食ぼっち。あ、音ないね。あ、サウンドってあるな。オッケー、今ちょっと音量を上げました。じゃ、これで遊んでいきたいと思います。だから友達を呼んでこいってことか。どうすんだ。あ、なんか撮ってる。あ、トマト食べてるわ。お、トマト食べました。いけるいけるいける。大丈夫大丈夫。頑張って。どうなった？あ、外に来た。ちょっとさすがにうるさいな。もうちょっと下げるか。ちょっと待ってくださいね。さっきトマトを食べたらダメだったんですよね。だから多分トマトを押しちゃいけないんだ。なんか別の選択肢があるのかな。あ、この紙は、いや違う。あ、開けられるぞ。窓が開くんで、あ、これでトマトを捨てるんだ。何食べてんだ。お前ダメだよ、トマトを食べたら。まずい、まずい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 。さっきと同じパターンになってしまう、これは。やばい。やばいやばいやばい、ちょっと待って。だいぶやばくない？大丈夫？え？これ、なんとか、吐く前になんとか、なんとかしよう！あ、ダメだ！回避できない！ちょっと待って。え、どうすんだ？あ、サッカーボールもらえた。あ、このネットじゃない。サッカーボールを。あ、待って。あ、なるほどね。お腹いっぱい食べちゃいましたよって。うわ、なるほど、頭いいぞ。で、あ、先生がいる。食べたぞと。僕は、あ、やばい！やばい！逃げて！逃げて！あー！失敗！いや、待って、考え、あ、ドアが開くぞ！ドアが開きました。ん？ドア開けて、なんかもらえるんかな？いや、待って。このサッカーボールをこの状態で上げてみる。どうなる？そうすると。ひらめいて、はいはい、お腹に入れて、運ぶと。いや、ここまではいいよ、調子。さあ、どうなる？先生に会って帰ろう、人生を。おーい、そうか、急いで逃げて。あー、バレちゃったぜ。え、むずい、これめっちゃむずい。なんだ、もうわかんねえな。こっちの子にサッカーボール与えるとか。いや違うな。あ、ネットに入ったボールが。あ、なんか来た。めっちゃいいやつじゃん、お前。うわ、これが親友の誕生日が、うわ、いい顔してる、かわいい。あ、もうみんなで仲良くサッカーしちゃって、うわ、これぞ友情の芽生え。うわ、いい、このゲーム楽しい。うわ、なるほどね。これが正解。じゃ、ちょっとね、時間があんまりないんで、次で最後にします。ステージ3。遠足ぼっちだって。あ、すごい、いろいろいけるぞ。あ、お腹減ってると。待って、この子なんか、瞬間移動するんだけど。あ、めっちゃ腹の音鳴ってるわ。いや、多分この、あ、わかった。このお弁当をこの子にあげるんじゃない？あ、来た！食べると。で、これを弁当つく、ん？あ、来た！何？何？何その悲しい目。違ったんだね。多分、なんか、あ、男子トイレ行けるぞ。あ、男子トイレ行った、男の子が。え？どうした？そんなお腹を痛くなっちゃったの？あ、鍵閉まってる。あ、弁当食べてるトイレで。ああ、なるほどね。え、待って。ってことは、落ち着いて考えよう。ということは、いや、この男の子、なんかできるのかな？いや、特に何もないな。ってことは、やっぱりこっちで、弁当を持って、食べる？あ、来た！ん？なんだ？なんだ？弁当持ってるけど？あー、奪えちゃった。え、待って、いや、ここでここにあげるんじゃない？で、気づけ。あ、来た来た来た。お、これいいよって、これ。お、気づいた気づいた。おい、待ってよと。そんな悲しみはさせないぜ。うわー、友情が芽生えた、よかった、俺は嬉しい、ありがとう。じゃあ今日はここで終わります。皆さん
今回の動画はいかがだったでしょうか。この動画が面白いと思ってくれた方はチャンネル登録と高評価の方をよろしくお願いします。また概要欄の方に Twitter と TikTok のリンクの方も貼っていますので、そちらの方をチェックしてフォローしていただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。